の俺のが工作兵、作業はどうなっている？もう少しです。補強ロープの切断は全て終わっております。あとはメインロープだけです。よし、手っ取り早く終わらせてくれ。はっ、おしまいにしてやるぜ。てやっ
のごとき軽さを。
約